ベストレーシング SXC10 アルテッツァスタートをしてまいります。さあまずはスタート、さあ早めの振り出しから、さあアウトゾーン1、ナメリオに飛び込んでくる、ここからどうだ、外側なんとか変わって、これはゾーン外側、ナメリオに切れ伝えでした。さあゾーンはここ1ゾーン2ゾーン1ゾーン、そしてタッチアウトゾーンから煙を出してアウトゾーンの3、片足からこれもどうだ、1本目いい走りが出ました。これはゾーンをきれいに捉えてきました、1ゾーン2ゾーン、そしてアウトゾーン3までしっかりと飛ばしてきました。これもどうでしょうか、ジャッジ野村さん、なかなかいい走りが、いい走りだったと思います、はい、しっかりとアクセルも入ってたし、全体的な、ね、スピードも速かったし、はい、まあ、あのスピードは関係ないにしてもやっぱりこう、ね、全体的な旋回速度というところが、ね、こうスピードを殺さずに、ね、走れているというところでも非常にいい走りだったなというふうに思います。そうですね、はい、1ゾーン2ゾーンつなぎながら本当にアウトゾーンを舐めるようにそうですね、そういうところでもね。